俺は木倉源、34歳。趣味は一人でキャンプをすること。街を離れ自然の中で自由を感じる。車の音もなく騒ぎ声もない。俺だけの世界、俺だけの時間。これこそ俺のソロキャンプ。私草野雫と言います。テントもなく一晩過ごすつもりか？どうしたらいいですかね。私いいこと思いついちゃったんですけど。なんか嫌な予感がする。私が安心してソロができる日までケンさんについていきます。だからソロキャンプがやりたいんだよ俺は。安心してください。ソロキャンプです。二人でソロキャンプです。二人ソロキャンプ。